戦勝の後を受けて広島球場で行われたオールスター第2戦。1点を追うパリーグ3回の攻撃は小山を激しく揺さぶり、ランナーを1塁2塁に置いて山口がレフト前にタイムリー。2塁からブルーム帰り同点です。ここで左の張本を迎え、セリーグは左腕権藤の登板。張本はセンターへ大きなフライ。三塁から広瀬帰って3対2と逆転。パリーグの誇る三割打線の進化を発揮しました。今度は逆に大立場に立ったセリーグはランナーを一塁に置いて江藤が登場。ピッチャーは久保。江藤の一撃は高々とレフトスタンドへ逆転のツーランホームラン。1回の王、2回の張本に続きオールスターにふさわしい豪快なホームランの応酬で2点3点のシーソーゲームを展開しました。8回には夢の球宴を飾る尾崎長嶋という新旧ゴールデンボーイの対決です。とかく話題をまいた大きなロッキングモーションで長嶋を迎えれば、これには長嶋も苦笑い。さらに3球目、外角いっぱいの速球をボールにされたやや不満の顔色。それでも逆にナインを並べるところは街道にふさわしい強心臓ぶり、なかなかの戦場役者です。そして1点を激しく追うパリーグ土壇場9回の攻撃、ピッチャーは地元の大石。ランナーを一塁に置いて張本は大石の速球を豪快なスイングで右中間へ。またまた逆転のツーランホームラン。この試合2本目のホームランを放った張本はペナントレースでも首位東映の立役者。尾崎とともに今年のオールスターを鮮やかに彩り、パリーグはこれでオールスターに通算5連勝を飾りました。